どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズとドン、ハニーさんの登場でいただいております。2人で登場だから夫婦でセッションやってみます。はい、もう2週間に1遍ぐらいのペースでね、なんかだんだんだんそんな感じになってるんですけど、今までもうたくさんやってますけどね、今日も2人でアンサンブルで、やってみようと思います。今日取り上げる曲はせーの、情熱のバラ、ザ・ブルーハーツの名曲。これめちゃくちゃいいんですよ。これを今からセッションしようと思います、はい。そしてですね、この動画もしかして初めて見た方もいるかもしれません。ウクレレめちゃくちゃ楽しくて簡単、すぐできますよ。ここからちょっとリンク行ってみてください。どんな方でもできるプログラムになってます。あとお知らせもう一つ、本日6月26日お昼ちょうどよりガズのウクレレたちの予約と、販売が再開になっております。はい。で、今回はですね、一個目玉がありまして、はい、こちらの今持ってるこれね、ガズの初めてウクレレというめちゃくちゃリーズナブルラインなんですけど、これのね、コンサートウクレレサイズっていうのは今までなかったんですよ。今までソプラノのみだったんですけど、コンサートサイズが、発売になります。これ初めてですから、今日はですね、この、ウクレレを、初めてウクレレのコンサートサイズをガズが使って、ハニーさんは G ラボの薄レレです。こっちはベトナムで作られてるで、もちゃくんが作ってるオールハンドメイド、オールタンバンの、俺もね、めちゃくちゃいい。こっちはもうね、もう珠玉のサウンドですから。はい、そんなのもちょっと、一緒にお楽しみいただくということで、やってみようと思います、はい。ちょっとね、演奏終わった後にもいろんなね、インフォメーションあるんで、ぜひとも最後まで見ていただければなというふうに思うんですけど、さあさあ早速やってみましょうか。はい、ご夫婦でセッション、情熱のバラ、やってみる。ワン、ツー、スリー、フォー。やっぱブルーハーツのこれも名曲だね。
熱くなっちゃう、ね、はい、この勢いとですね、このメロディーラインってこの歌詞のこのちょっとしたね、ちょっとそう、あのね、ほんと歌詞を歌いながらね、ちょっと感動しちゃう。最後のね、僕ね、花瓶に水をあげましょうっていうところが好きだってね。花瓶に水がないから水を入れればいいんだよと、うん、乾いてんだぞ、そんなのがいいと思いました。で、この曲いつも言うんだけど、サビが最後に1回しか出てこない。そうなんだよね、この一番この素晴らしいメロディーと歌詞、情熱の真っ赤なバラを、これ僕が作ったらこれもう5回ぐらい繰り返したいんだけど、1回しか出てこないんです。このなんかこの感じがね、なんとなく素晴らしいの。いや、よかったです。まだハモったりするとまたね、すごいいいから、今回リズムもね、もうほんとストレートにね、疾走感満載のやつでやってみたんですけど、ぜひ皆さん僕たちと一緒に今セッションしてみてくださいね。はい、はい、もちろんガズレレ YouTube でも濃厚レッスンやってます。ちょっとここにね、情熱のバラガズレレ濃厚レッスンのリンクを貼っておきますけど、ぜひねやってみてください。はい、そういうわけでですね、まあ夫婦でセッションもやってるんですけど、まあもう過去にもうかなりの曲数やってるんで、ね、やってるアンサンブルとかハモリとか、うん、2人でやる時のなんか参考にいろいろなると思うんで、うん、再生リストがありますから、あの概要欄とか、まあ、リンクをちょっと貼れたら貼っておきますけれども、見ていただいて、なんかね一人でやる音楽もいいけど、やっぱり2人とかね、みんなでやるとまたちょっとね違うとこ出てきます、ね、そういう方向をね、ちょっとこの夫婦でセッションではね、表現していっていきたいなと思ってやってるんですけど、ちょっとねでっかいお知らせをちょっとプチ出しですけど、実はこの夏2022年の8月以降、全国5カ所を回るライブハウスツアーが決定しております。実は決定してるんです。はい、で詳細は7月のど頭に、チケットのご案内とともにしようと思うんですけど、一応日程だけはちょっと伝えちゃおうかなと。その時にね、ガズの内容はですね、ガズのマジ気合い入れたライブとか、夫婦でセッションもそこでちょっと再現していこうと。マジ気合い入れてる、マジで気合い入れてる夫婦で、これを皆さん生で見ていける、まあ皆さんもウクレレ持ってきていただいて、ちょっと大合唱というか、みんなで歌うっていうのはちょっとねあれなんですけど、マスクしていただいた上で、まあ、歌ってもらうみたいな感じになるのかなと思うんですけど、とにかくね、あのみんなでこう混ざってもらえばいいかなというふうに思ったりと、あと Q&A とか、うん、なんだっけ、こう抽選会なんかいろんなことで考え、盛りだくさんで考えてます、はい、楽しいガズレレビュー。あと2年ぶりですか、ガズさんのトークいい話いっぱいしますからね、はい、2年ぶりですから、とうとう動き出しますよということで、ね、はい、そこでもこの夫婦でセッション、このアンサンブルの感じをね、うんうん、楽しんでいただければな、ね、はい、一応日程をこう書いておきますけれども、うん、予定だけちょっと何とぞ調整し、8月18日仙台、9月の2日名古屋、9月の9日東京吉祥寺、10月21日大阪梅田、11月2日横浜ということになっております。詳しい場所とか時間とかはもうちょっと後になって詳細の動画をアップロードしますので、うん、今はとりあえず皆さん手帳とか予定に入れてもらって、スケジュール調整と、あとちょっと私の家の近くにないなという方、たまにはですねお出かけしてみませんかということですね。ちょっとそれちょい出しで、お伝えさせていただきながら、これ皆さん本当僕もねもうめちゃ楽しみにしてるんですよ、すごい楽しみ で, しみで、その時になんかね、なんかないかなと思って、この間レコーディングもして4曲ぐらいね、うん、レコーディングして皆さんのところにお届けできればなとか、いろんなことも考えております。ぜひよろしくお願いします。でさっきも言いましたけど、ガズのウクレレたち、初めてウクレレ、わがままウクレレ、薄レレ、セミオーダー、ガズモデル、ヴィンテージシリーズ、はい、販売と予約再開、本日正午から行われております。ぜひ皆さんホームページ、ここのページにですね、ウクレレのこと詳細載ってますんで、めちゃくちゃこれ良かったでしょ、これかなりいいですよ、うん、お値段もかなりリーズナブルですしね、うんうん、これ丈夫だから車とかキャンプとか外にほったらかしといてもこれだったら大丈夫、丈夫、これ合板なんですよ、こっちのリーズナブルラインのね、うん、初めてウクレレ、うん、はい、ただしこっちはですねちょっとね、オールハンドメイドの上等なやつなんで、こっちはベトナムでモジャ君が作ってるオールハンドメイドのやつなんで、これはちょっと外にほったらかしはやめてねと、こっちはもうなんとろけるサウンドですからね、でこっちはこうやんちゃにガシャガシャいっちゃえみたいな感じで外に持って、はい、そんなことでございました。夫婦でセッション、今日もちょっとやっぱりいいね、やっぱブルーハーツはこうなんかこうすっきりする、うん、今日なんか梅雨の晴れ間ってすっごい最近すごい気持ちいい、すわ暑くてさ、晴れ渡ってすっきりしてるって、こういう時に汗かいてブルーハーツとかね、マジ暑くなります。楽しかったです、はい、皆さん楽しく音楽していきましょう。あとガズピアノもだ、ガズピアノも今どえらいことになってますよ、もういろいろお伝えすることばっかりなんだけど、ね、2人でピアノレッスンやってます。誰でもできるピアノレッスン、ガズピアノ、これもちょっとね、ぜひ皆さんこれね本当に、ね、おすすめしたいわ、はい、おすすめしたいことばっかりで、本当すみません、はいはい、そんなわけで楽しく音楽やっていこう、はい、暑いけど熱中症に気をつけて、ね、
それではまた会いましょう。バイバーイ。